僕はこの臨時停車じゃないんですよね。本当はこの臨時停車じゃないんですよね。
蒸気でタービン回して電気作りますと、それでこの車両とかって電気供給できますか？電気は取ってるんですか？制度から、はい、なんですけど、電気管の電気と違って、はい、まあ、携帯に入れるそういう電気とまた違うんで、はい、アンペアとボルトが、うん、アンペアが置くことがあるんで、はい、変圧とかどうしたか、まあ、大丈夫だと思いますよね。でもそのペアも、うん、SL から供給されているんですか、この車内は？電気はね、電気はね、1号車と7号車の一番下のサービスエンジンから発電機を回して電気を作ってます。じゃあ SL からは供給されてない？ SL からは供給されてません。計算上はできるってことできますか？あの変圧とかなんかどうするか。SL からね、この7両のね、電気が作れないわ。作れない。作れない。全部は、停止しててもダメですか？うん。あくまで、SL で作れる電気は、運転室内の電灯もしくは電照灯の。ご乗車くださいまして、ありがとうございました。まもなく、左と光る地面を通して、にぎやかな蔵とラーメンの町、喜多方に到着いたします。お出口は右側です。約4100棟の蔵が残る蔵の町です。表通りだけではなく裏路地や郊外の集落にも蔵が残ります。重厚な蔵の町並みが残る喜多方をゆっくりと巡ってみてはいかがでしょうか。なお停車時間が短くなっております。多いのお客様以外はご乗車のままお待ちください。まもなく喜多方に到着いたします。お出口は右側です。ね、あのアンテナ何か知ってる？うん、じゃない。え、あれ、ちょっと遠いっすけど、うん、分かんない。列車無線の、携帯型、新越下り接近とかあるでしょ。聞いたことないか、なんか5選手とかいろいろ持ってるんだけどさ、それなんだよ、ホームページみたいな。すっげえ詳しいね。詳しいね。市内奇跡の新幹線長岡である。うーん、わかんない。わかんない。奇跡の新幹線で比較で劇薬であるんだけど、長岡の近日の行ってみたら今度は、うん、上地新幹線にもそうで、資料とかあるよ。そう、いっぱいしてる。